ネルの大野愛です。よろしくお願いいたします。今日のテーマはですね、アフターコロナでの転職活動についてどう考えるっていうテーマで、少しだけお話しさせていただければなと思っています。どういうことかっていうテーマなのの説明なんですけど、今コロナが今年に入って1月ぐらいから少しずつどんどん感染拡大をしていって、で4月の下旬にはいろいろな企業が休業っていう状況になって、で5月の半ばぐらいからどんどん復旧してきていて、で今どんどん流れて、もう休業は良くないよねっていう、経済活動が止まってしまうからっていう状況が日本なのかなって思います。でその中で転職をせざるを得ない方とか、転職したいなっていう方とか、転職迷っている方とか、いろいろいると思うんですよね。私がお仕事に関わること、お仕事紹介っていうんですかね、こう人事に関わるところに近いお仕事をしているので、参考にしていただければなって考え方ですね、お話をしたいと思ったんですけど、コロナありきってことを考えていかないともういけない時代は来ていますよね。ニューノーマルって言うんですか、コロナはあって、じゃあどう動くのかっていう、ところにこうシフトしていかないと、コロナがじゃあ収まってからこうしようとか、今はコロナだからやめておこうっていう考え方だと何もできない期間がずっと続いちゃうって思うんですよね。来年の今も、私はすごくマイナス思考なので、来年の今もあまり状況変わってなくて、やっぱりマスクずっとしてて、消毒とかディスタンスとかテレワークとか、もうこちらは定着している日本になってるんじゃないかなって予測しています。冬になると数が増えると思うんですよね、ウイルスなので、予測ですよこれは。で今年今夏が終わって秋に入ろうとしているところで、ここからコロナが増えたとします。でまたそこが夏に穏やかに緩やかになったとしても、また冬はやってくるので、考えたくないことですけど、ゼロになるっていうことって、一度始まってしまったものって何事も難しいと思うんですよね。もうありきで、じゃあどうするのかっていうことかなと思っています。だからといって今転職しなくていい状況で恵まれているのに、焦って今転職するっていうのはかなり危険かなっては思います。理由としては、今採用率だったり求人数っていうところもかなり激減しています。ステイホームでお家にいるっていうことで EC 化が進んでいて、店舗とか飲食店とか全部含めてなんですけど、こう人と人が関わる接客業っていうところが、今国がお家にいてくださいって言ってるので、すごく弱まってるじゃないですか。で弱まってるっていうことは売り上げも下がってるっていうことで、売り上げが下がるっていうことは求人が下がるっていうことなんですよね。なのでそのいろんな考え方があるので、何をこうピックアップしていただけるのかっていうことでいいと思うんですけど、求人数は
減ってて採用の金銭基準も上がっているっていうところはニューノーマルとして理解をした上で自分はどうするのか、でコロナが収まってからそうしようと思っている場合はコロナはありきで考えた方が人生の貴重な時間は無限大じゃなくて本当に有限だなってすごくどんどん感じてるので、なのでその有限だからこそコロナだから諦めるっていうことはやめて、自分が自分のことを諦めたらもう自分の歩みは確実にもう進まないんですよね。自分のことを諦めることが一番悲しいことだなって思っていて、辛いこととかがあってもこう自分だけは自分のことを大切っていうのかな、自分のことを諦めない、辛いから逃げていいんですよ、逃げてその逃げて先でこう自分を認めてあげる、自分のことは諦めないでいろんなことに挑戦をして、ご両親からいただいた大切な命なので自分のことは誰よりも大切にしてあげられるといいなって思ってます。なので自分が自分を諦めない方法で選択をニューノーマル、コロナありきの2020年以降のライフスタイルバランスを考えて、基準も上がってるならたくさん受けなきゃいけないですし、落ちてもくじけない心もそういうものだって思えばだいぶ違いますよね。一回落ちたごとにやばい、もう辛いってなってたら一回ことをどんどん遅くなって、時間は本当有限なので、今はもうそういう時なので、自分がいけないんじゃないんです、もうそういう時なので、それを自分の中で受け止めてどんどん挑戦して、自分は自分のことを諦めない、固定概念に縛られない、大事だなって思います。固定概念ってみんな持ってるので、でも自分の人生を評価する人、誰かにとやかく言われるっていうところもある程度の年齢がいったら、もうご両親の意見も大事ですけど、与えていただいた命で楽しく明るく元気に笑顔で過ごしているっていうことが両親も嬉しいって思うんですよね。なので固定概念に縛られないで、当たり前っていうところ、その一般常識とそこはまた違うんですけど、まあ、一般常識はマナーがある行動ができて、その中で固定概念にはとらわれないで歩みを重ねていければなって思うので。今回はプラス思考に皆さんと一緒になれたらいいなって思って、よくお仕事でこういう話はねしてるんですけど、動画でもこのお話をご紹介させていただきました。世の中本当に考え方なので、すごく辛いことがあってもどういうふうに解決するかで、もっと人間としての神が出た人生が歩めるようになるんじゃないかなって思います。辛いことをどう乗り越えるかが人間力かなと思うので、なので一緒に楽しい人生を築きましょうね。ということで今回は2020年のコロナ禍でのニューノーマルの考え方で転職を
考えている方に少しでも参考として、こういう考え方もあるんだなっていうことで、プラス思考になっていただければと思って今回の動画撮影いたしました。いろんな考え方があるので、いいなって思っていただける方がいたら嬉しいです。ではこの動画いいなって思っていただけた方はグッドボタンを、あとチャンネル登録もぜひぜひお願いいたします。インスタグラム、ツイッターもやっておりますので、ぜひフォローお願いいたします。本日も貴重なお時間をいただきまして本当にありがとうございます。また次の動画でお会いできるの楽しみにしています。